そう、爆発的人気のこの企画ですけど、爆発的人気、もうかれこれなんかねかなりやってるんですよ。確かにね。でちょっと前にもこうねありましたよ、制服でタッグリーグ学年層構想、学年構想っていうのが一回あったんですけど、今回はまた新規行って、もうみんなでフレッシュな気持ちでもう一回制服でっていうことなんじゃないですか。なるほど。ということで今回はこのメンバーになっております。わっ、我々工藤ラギ高田純子チームと、さくら吸引&ちょうびチーム、そしてみさおちゃんとちーちゃんチーム、そしてなっちゃんとレオコさんチームの計4チームになってます。で今回は、ラギ高田さん VS キュインちゃん、ちょうびちゃん、チームメイト高田さんでいいです。学校だからここで上下関係がね、ちょっと高田さんなんですね。で私すごいこの企画出てるんで任せてください。あ、そうだね、うんうん、で出場してるってだけです、出してるってわけじゃない、出場してるってだけです。企画的には先輩ね。ということで、じゃあここから本題に入ります。はい。エリートパチンカーが集う私立バクレイハイスクールのクラスメイトでチームを結成します。計4チームで全6試合の総当たりリーグ戦を行い、勝率上位2チームで決勝戦を行います。決勝戦を制したチームが優勝となり、優勝チームには優勝賞金が授与されます。バクレイハイスクールの頂点に君臨、君臨読めない、君臨するのは果たしてどのチームでしょうかということで、はい、はい、途中まで AI みたいですね。こういう字いっぱい並んでるとなりません？カクカク、そうだね、わかるよ、はい、ということでさらに、個人賞もね毎回ありますけども、今回は、最優秀さだま賞、1試合でのさだま成績が最も優秀だった人に授与、最多一撃連チャン賞、一撃での連チャン数が最も多かった人に授与、ここまでは今まで通りです、で新たに最多初当たり賞、ミドルキでの初当たりを最も多く獲得した人に授与というのが増えました。新しい。で、補足です。200分の1前後の機種は 0.5 ポイントで算出、それより甘い機種は対象外。何だっけ、これごめん、200分の1前後の機種は 0.5 ポイントになります。あ、じゃあ199とかも一応 0.5 に入る。199も 0.5、 はい、ということでここも狙って、ここでなんとかわちゃわちゃするというね、そこわちゃわちゃしそうだね、初当たりは最後までね。まあ、とりあえずじゃあ意気込みを我々からいきますか、あ、そうですね、我々から、はい、違う、ちょっと待って、違うの、なになに、あのね、毎回チーム名あるじゃないですか。そうですね。あ、まず、あれ高田さんは初めて、初出場なんですね、タックリーグ戦、多分初出場で、はい、うんうん、トビさんは前ありますよね、じゃあ、本当に高田さんだけ初めてだ、で、キュインちゃんと私は初代の多分優勝者、ちなみに前回も優勝した。すごい、強い、え、超心強い。キュインさんが一番優勝率高い。あ、決勝進出は結構してる、かなりしてる。こっちが良かった。え、ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと待って。いや、でもラギオも結構、決勝には結構いるし、優勝経験ももちろんあるよね。え、一緒にしたことあるから、ある。一緒にしてる。絶対あるし、他もあるから。あの、いいとこまではいける。うん、うん。ということで、どうすか、まずこの対戦メンバーとか見て。え、でもなんか組み合わせが結構珍しい、そうなんだなとは思うけど、いや、ラギオと高田ちゃんもなんかあんまない組み合わせ、ね、意外とね、そうなんですよ。私はすごい顔面がずっと好きだったから、顔面顔面より今回をね、境にめっちゃ仲良くなる自信、あ、本当？じゃあちょっと距離を縮められたらいいなと思ってね。そうね、縮まったらいいね。目玉は関係ないじゃん。まあまあ私的にはちょっとね、まあ一番の強敵はやっぱキュインちゃんだと思ってるから、この今日の初戦で。そうだね、その話聞いちゃうと今日が結構、なんとかキュインちゃんより出すっていうのを毎回目標にしたい。チョビもいるよ、チョビよ、一応いるよ、成績のいいキュインちゃんとプロのチョビがいるっていう、そうなんだよ、最強かもしれない、かもしれない、強いと思うね、じゃあ引けないかもしれない、大丈夫大丈夫、いけるよ、大丈夫、あ、もう超心強い。まあでもね、
まあ、意外と手強いですよこっちも、うん、確かに確かに、うん、なかなか、うん、それはそう。えどうですかこのペアとかね。えいやでも、ね、ラギアと高田ちゃんもさ、うん、本当組み合わせ不思議だ、ね、不思議っていうか初めてな感じだから、はい、うん、もうどう何打つんだろうみたいな。あれですよ、ね、ケミストリーしますよ。あ、化学反応ですか。なるほどですね。あ、いいケミストリーするといいけどね、うん、逆もあるからね。あ、まあまあまあ、そうですね。いやもう結構高田ちゃん沈んでるの見るよ私。でもそれをカバーしてくれるのがね。なるほどね、確かに確かに。ただあ、思い出した、うん、大事なこと忘れてました。思い出した、うん、大事なこと。だからチーム名ですよ。あ、言ってたね、うん、そう、うん、チーム名を決めるんですね。でまあ今決まってないじゃないですか、うん、この後実践中にいろいろアイデアをね振り絞ってもらって、うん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 、まあ最後エンディングに発表したいなと。わかりました。思います、はい、ねってねってね、ねってねって、うんね、寝ると大変なんですよ私、うんね、いやでもあれでしょ、寝らせたいな。あんまり英語使わないって前回は言ってました。基本英語のすごい長いのかっこいいと思って感じなんで。ああ、そういうことね。でも自分で忘れちゃうから長くつけちゃうとね。今回はちょっと簡単なのにした方がいいのかな。まあ、それ参考にね、うん、そのねチーム名もどうなるか本当にお楽しみにというところで、早速実践スタートです。頑張ります。はい、ということで、高田はですねショートトラなんですけど、ちょっと発達になるのでちょっとまあ勉強しながらっていう感じにはなると思うんですが、まあちょっとまあ状況厳しかったらまあすぐ移動とかも考えるので、ちょっとうんどうなるかわかんないですけど、まあちょっと勝負には出たいなっていうね、やっぱ出玉を目指してね、うん、3000取れるような機種に絞っていこうかなとは思うんですが、まああの対戦相手のねキュインちゃんとジョビの動きも見つつ、うん、実践できたらいいなと思います。頑張ります。そういったん、じゃあこっちから攻めようかな。まだパチンカーでラッシュに入ったことないから今日パチンカーで打つのは2回目だ。はい、ということで私は宇宙戦海ヤマト、2202オンリーワン199を打ちたいと思います。まあ、一応ね個人賞の一撃連チャン狙ってます。お願いします。はい、じゃあ大事な大事な初戦ですよ。でもさ、うん、本当チョビさんとこういうペアってなかなかないよね、タッグないよね、うん、そう、タッグで会うことはあったけど、そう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 、一緒にっていうのは初めてだから、ね、協力プレイ的な、多分ね、結構対比的なんですよね、ガチで、まあ、エンジョイ結構そこの極端なとこにいるから、そこがね、合わさるとどうなるかっていうね。楽しみ、今日、チョビさんがでもさ私に今日なんかついてくって、そう、もうね、うん、いつもさ強いじゃないこういうの。いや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 、だからギュインちゃんがいたらあ勝つんだろうなっていつも思ってたから。そんなにそんなにちょっとやばいやばい、プレッシャーに感じてきたよ。任せるぜ、これちょっと負けさせられない頑張ります、本当にね、うん、お願いします。お願いします。飛べたらエヴァ打つ、あんま打つイメージないけど。そう、あんまないのよ。だよね、うん、最近何打ってるんですか。ん、最近何打ってるんですか。最近やっぱおきゅうみ5が多いなぶれない面白いですよね。でもおきゅうみ5面白いですよね。おきゅうみ5面白い。え、今日はでも海行こうって感じではない。海行こう、ちょっと最初水戸で触ろうかなって思ってて、うん、あ、なるほどね。でも選択肢にないもの吸われてるから。なるほどね、確かに確かに、いつもと違う感じでね、キリンちゃんだと思って。リゼロね、リゼロ、え、いけるかな、リゼロ、どうかな、わかんないよ。まあ、でも触って具合で、うん、多分個体差もありそうですけどね。個体差もありそうですよね、うんうんうん、結構そうだよね。リゼロである程度状況良ければめっちゃ強いなと思う、うん、甘いもんね、うん、チーム名どうしよう。高
岡田さんがね好きなものはねゲーム、パチンコゲームだからね、私ツイッター情報しか知らんのよあのね、まあこっち側に出てるじゃないですか。でもあのこれを見てる画面越しのあなたと一緒でツイッター情報しか知りません。私は高田さんのことを、絵がうまい、ゲームが好き、パチンコ好きで、唯一ね私ね高田さんとね好きなアーティストがねあるんです。一緒なのが一個あって、まあ、バンドなんですけど、高田さんも多分十何年ぐらいは多分追っかけてるバンド、私も実はねもう JK 高1の時から好きで、それ一緒なんですよ。ちょっと激しめのバンドが、もうもはやそのバンドの曲名でもいいんじゃないかなって。俺めちゃめちゃ英語の長いやつとかあるからね、いっぱい。あ、入賞フラッシュが入りましたね、あの子で。今上黄色でカウチョンって書いてある、赤も一応あるんですけど、ちょっと期待しよっかなこれに。まあでも白いんだよな、入賞時のフラッシュのあれにしては多分ちょっと弱い気がするけど、いけ。レバブルありがとうございます。信じてたよ、信じてましたよ。ジューゾーン入りましたね、注目演出の一つ。約77%ある。金山と予告も出しちゃうぞ頼むよ。3点敗よし、もう豪華豪華。赤堀を行くが激アツ、よしよしよし、激アツ赤堀をレバブル十ゾーン、もうやばい、言うことなし、大チャンス。私がさっき言ったのと同じ軍予告もいただいて、もりもりもう超もりもり。さあ何で当たるんですかね。波動掘り、ゴーランなんだ。一番最強のリーチじゃないやつでしたねそこはガトランティスではないの。 ありがとうございます。完璧です、もう、はい、一番強い波動砲リーチではないけども、もう全部が完璧、はい、126回転緑カットインだろうが、だろうが緑カットインでもね当たるんすよ、大丈夫大丈夫。いやー、ありがとうございます。126回転、7500円。いやー、よかった、確率分母内に当たりました、とりあえず。ありがとうございます。で、ラッシュ突入率が約 60% この後かかってます、ラウンド終了後に。ふう、まあ、1% だけね10ラウンドがあってラッシュ突入があるんですけど、ほとんどは2ラウンド、2種類から選ぶけど、私は波動一撃モードできます。色を赤まで持ってく、いけー、おっしゃおっしゃおっしゃ、きーしゃいったやった、私金初めて見た。あー、だいたい緑でダメで復活パターンか、ダメか赤でそのまま行くかみたいな感じなんですけど、金初めてよ、嬉しい。
ました。いやーめっちゃ嬉しい。金なんて、まあ、あるか金、こんな見られるなんて、ありがとうございます。とりあえず初当たりこれで 0.5 ポイントもゲット しました。はい、オンリーワンモードでいきます。ここからは、まだね継続率一応ラッシュが約 93% ってなってるんですけど、この波動ラッシュと上位のね金山とラッシュをこう今い具合に入れて、レンちゃんが約 93% 継続率。そうなんですよね、こっからがね今まだ波動ラッシュなんで、どんなんだったっけ。3ラウンドを引くと終わってしまうんだ。3ラウンドの電波電殺法なしを引くと、あ、やばいやばいやばい、3ラウンド引いてる。早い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 、あ、しゃしゃ、赤に変わったらね回避ワンチャンある。そんなすぐ終わらせないよ。手法だけど今もうしれっと3連目ですからね、こんなとこで終われないよまだ。はい、待って、嘘、タイトル赤やったけど、嘘嘘嘘嘘嘘、いや嘘だって言って、嘘嘘嘘嘘、3連で終わらない、いやだ、嘘、復活、うわー、いやまああれがねタイトルの後ろがね赤じゃなくてデフォだったらまあしょうがないなと思ったんですけど、割と赤だと戻るんですよ。うわー3連やっちまったー、マジかー、先発も出てないんだけど、嘘でしょ、今から楽しいラッシュだったのにね。ちょクヤピーマン何玉何玉なの、くそー、キューパー引いたんですよ、約キューパー引くと終わるんですよ、3ラウンド点差ポなし、早ないキューパー引くの、ビビビビビックリなんだけど、720玉、うわーマジかー、ちょっと悔しいのでもう一回当てます。上位のねラッシュの金山とラッシュには入れたいんで、あー喜びすぎるとすぐ終わる。今月というか、まあ、先月から、まあ、今日に至るまで結構パチンコの穴も不調でして、ちょっと5連敗とかしてて、ようやく昨日勝てたみたいな感じだったんですよ。勝ちたい、今日も勝ちたい。でもね、ライター始めて9年なんですけど、9年連続で年間収支はずっとプラス、8年間か、8年連続ずっとプラスできてたのが、今年初めてマイナスになってしまうかもしれないという、ちょっと、まあ、って言ってもまだ10マイナス10万いくかいかないかぐらいなんで、いくらでもねひっくり返るとは思うんですけど、ここでやっぱプラスにしたいからですよね。今日勝たないでいつ勝つんだって話だから、3000円取りたいな。ライター長くやってきてキュインちゃんとコンビになったことがないっていうのも、ああそういえばって感じでね、えちょっとびっくり、ね、打ち方も全然違うし、
あんまり共通点がない感じだったんだけど、最近サウナっていう、 こう同じ趣味ができて、よくね行くようになりました。裸の付き合いもできるようになったし、あとはね、熱波師っていうのがあるんだけど、サウナの中でこう風を送るやつがあるんだけど、その資格をこの前ね一緒に取りに行きました。なんでね、よく合ってるな、最近仕事以外でって感じです。はい、ということでエヴァに移動してきて2枚目、変更通しです。シンクロ会、なんか初代はね、これでよく当たったような記憶があるけど、あらら、2回連続？ん？青じゃな。初めて、おはよう、起きてくれました。てくれんかな、赤テロップ、いけるんじゃない、いけちゃうんじゃない、うわ、とと、やった、初当たりゲット、よっしゃ、ほんと地図柄、よっしゃー、入るか入るか、マジか、まあまあでも初当たり賞もあるからね、とりあえず1回ゲットです。あー、ダメだった、ダメでした、残念、次だ次だ、せっかく当たったのにな、入れれんかった。グッ。めっちゃ出して、出たよって、キュイちゃんに言いに行きたかったけど、悔しいな。当たったのかい？しょぼ3連だよ。ラッシュ入ってるのか、3連か、それちょっと
きついね。センタマも出てない。あーちょっともったい惜しいことしたな。やっぱあれだと思って、うん、ラッシュ入って喜びすぎたんだと思って。ちょっとはしゃぎすぎちゃったね。そう、すごいはしゃいじゃって。あーもうちょっとやっぱ冷静になんないと。そう思った。あるよね、そういうの。あれ、いい、いい台が。あまあね、出るときすごいから ね、 ね。いや本当にそれ、ね、本当にそうよ。え、なんかあれ2人ともミドル打ってるんですよね。うんとね、チョビさんとエヴァ打ってたんだけど、私今ね迷い子、迷い子、うん、何打っていいか分かんなくなってる。でも今高田ちゃんエヴァ打ってるよ。あ、エヴァに行ったんだ、うん、エヴァに行った。なんか意外なと思って。そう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 、エヴァ打ってる。なんかケイちゃんのことだから得意のゴッドイーターとか行くのかなと思ってたけど。いや思うじゃん。でも私ゴッドイーターちょっと打ちすぎかなと思ってた。あなんかいざとなった時の、まあ、確かに。ちょっとそうそう、前回も決勝で確か決勝でゴッドイーター秒で解放しました。確かに。そっか、まあまあ、はもうずっとヤマト。ちょっとやっぱさすがにこれはちょっとね。そうだね、ちょっともう一回やりたいよね。2桁連は目指したいなって、ね、確かにね。まだ履歴見ても20連もいっぱいしてるもんね。まだまだいますよ、まだいる。了解です。けれたまった。継続だ。あと1個、あと1個、よし、たまった。2回目、しかもちょっと長め。これは期待できそうですね。この間にもう1回たまっていけばここにもう1個つくんですけどね、赤でタイマーが。いいよいいよいいよ、焼くものも降りてきたよ。どうにかあの保留の色を変えたいな。赤にしてあの子たちがどういう動きをするのかをぜひ見たい。ってことはあれで発展するのか、赤テロップで。この横のレーザーも赤まで持ってく。緑から、あれ緑止まり、あれ色は変わらないけど、これで発展、波動砲リーチ。いやー貯めたい。背景赤にさせて、あれも全部止めたい。まだまだまだ赤にしようね、しっかり。よし、あとヤマト魂3つください。うーん、ヤマト魂はたまらないけど、波動砲リーチ。あーこれ一チャンスたか、ゴーランド。ゴーランドは真ん中だっけ。どっちでもいいや、チャンスアップくれ、チャンスアップ。はい、テロップ変わんないけど、カットインをせめて赤以上。あれ金、赤以上とは言ったけど金ですか、マジ。じゃあ当たってほしいな、金カットイン。はぁ、当たる、ありがとうございます。こんな感じで当たるんですよ。そう、カットインがねマジで大事で。いやすごいわ、チャンスアップと。だから予告がねそこまですごい強いの絡んでなかったじゃないですか。でも金カットインが全て、ありがとうございます。109回転、2度目の初当たり。これで1と 0.5 もらって1ポイントになりました。ありがとうございます。よし、
我々は再びこのパチンコに希望を託す。よし、赤までは持ってく、赤までは持ってく、赤まで持ってく、赤まで持ってきたい、赤まで持ってけない。緑はね、かなり厳しいんですけど、復活パターンで入ることもなくはない。緑でね、あれさせたことないんですよ、マジで。でも復活で入ることを何回か見たことある。じゃあここはしょうがない。でもこの後脈魂からの復活がキュイン、シャーどやー信じてましたよ、復活を。ありがとうございます。2連続ラッシュ入れました。よっしゃー、あ、やばいやばい、喜んすぎた、やばい、違う、復活は喜んじゃうじゃん、だってねえ、復活はしょうがなくない。いや、そんな私めがそんな2連続もラッシュをやらせてもらえるなんて、そんなそんなおこがましいですよ。そんな、すいません、私めが。いや、ありがとうございます。で、図柄も一応偶数よりは消すのがいい。 V! よし、これで V が飛んでこないとね、戦いに行っちゃうんでね、またさっきみたいに V をね、しっかりもらう。これ2ラウンドかな、違うな、追撃か。ってことは細かいんですよ、振り分けが。ヤマトって18、6、4、3、2ってあるんで、あの3ラウンドの本当 9.4% の落ちる3ラウンド引かない限りは大丈夫、奇数になったら大丈夫で、10ラウンド引く、 5% の10ラウンド引くと金ヤマトに昇格します。はい、はい、ありがとうございます。10だけ全部つくんだよね。いや、10ラウンド引こう。4か、怖い怖いけど、V! V! あ、やばい。で、これがその落ちる 9.4% のね、3を引いてないことを祈る。あー、はい、ちょっとここの勝率サイドがね、デフォですね。これは危ない、これはかなりのピンチ。地方以外、地方ですよね、そうですよねあー、待って、なんとか回避したい、ここお願いします。かっ、嘘でしょ、嘘でしょと見せかけて4撃波1520魂、キュイン、キュイン。なんと3連の次は4連、1回だけ増えた4連、なんでだよ、継続率高いのに。いやー、なかなか引けませんね、金ヤマト。というかね、続けれない、すぐね、すぐ落ちるなんて日だ。ちょっと次単発の可能性高くないですか。3連続ラッシュ入ると思います。これはもうね、隣のヤマト行くか、その隣のヤマトだと思うんですよ。どう思いますちなみに今1392玉4連で、いや、こんなはずじゃないんだけどな、ヤマト。行ってくんないかな、久しく発展してない。たまにはお願いします。お、来た、やばい、大チャンス、大チャンスよ、
来たよ。頼む、久々の最終号機。決めたいな。個人的には最終号機ほぼほぼ当たってる、当たり引いている。決めたい、決めたいよ。いや銀か、銀バック。お願い。えどうした、入った。ありがとうございます、当たりました。いやまあまあまあ、まあ、やはりあの最終号機は安定の信頼度です、だからだからね。よし、 OKOKOK、 当たった当たった。こう当てたい、当てたいというか入れたいけど、ないか。8ですが、53回転。青か。弱いよね。まあですよね。チャンスアップないもん。終わる。ラスト。終わった。いや通常じゃ意味がないんですよ。はい、ゴッドイーターにもう移動してきちゃいました。もうこの台がダメだったらもう終わりです、本当に。っていうぐらい相性いいんですけど、あんまり打ちすぎてね、なんかダメだった時本当に悲しくなるから、今日はね打たないでおこうかなと思ったんですけど、なんかもう何打っていいか分かんなくなっちゃったんで、ちょっとまあひとまず大好きなゴッドイーターを打ってみようと思います。当たってないの私だけなんでね、ちょっと頑張んないと。
かな赤って。さっきね、でも白でレバブル着て当たりましたからね。1回目の初当たりは。赤変化欲しかった。頼む、震えてほしい。次、お願いします。レバブルない。レバブルはないけど。期待するよ、でも。赤だからね。よいしょ、あ、継続、よいしょ。赤保留。いや、溜めとくの忘れてた。どんな動き、ちょっとどうする、回す、いや、やめとく、やめとく。見たいんだけど、どういう風に動くか。やめましょう、見届けよう、この赤保留くんを。お願いだよ。なんなら赤と言わず金まで行ってくれてもよかったんだけどな。人類の存亡をかけて我々は再び出航する。ちょっとレバブルがないのがな。まあこれは発展するでしょう、さすがにね。はい、からのワープ。いや、ワープ。ちなみに赤だと約 57%。 あ、待って、ここ超える、早い、緑。マジか、ストーリーしかも加藤か。そうですね、ずっと波動4リーチで来てましたけど、波動4リーチを、あ、一応よかった、ストーリーのままではなかと思った。タイトル変わらない。え、大丈夫かな、カットイン次第、マジで最低ライン、赤、赤カットイン。ヤマト、聞こえるか、俺たちが支える、援軍だ、お願いだよ。赤、緑、あー、最後弱いな。ちょっと緑はやばいよ。それでもってですよね、そうなんですよ。あー、もっとよ、ね、レバブルとかね、あればね、全然緑でもよかったんですけどね。いやー、マジかー。トイちゃん一応金ですけど、ここの金とかってそこまでめちゃめちゃ熱いかって言われるとちょっと微妙なんで、そんな角は期待はできないんで。あ、でもここの技金は結構、まあ、信頼度っていうより4ライン以上だったかな、ライン数がね多い方がごといたチャンスなんで、4ライン以上にはなるよっていう感じでございます。お、ここも金、まあまあいろいろいいですね。ウィンドウさんの演出出て、ここで多分もう一回バーストするのかな。まあ決め手にはかけるけれど、っていう、赤バースト。でここから VS リーチに発展なんですよね。多分荒神襲来だとは思うんですけど、あ、まだもう一回ファーストするのか。で4ラインになると、お、いいね、リングサポート継続してるからまだなんか出るんだね。あ、いいねいいね、お、神神神、あー、なるほど、神器解放ね。はい、神器解放スペシャルめっちゃ派手ですけど 50% ないぐらい。ただライン数増えて6ラインになると進撃進速
新速進撃が確定するんで、ここで6になればめっちゃ熱い。いや頼む、もう一回。 OKOKOK、 6になったよね。 OKOK、 これで神エースの新速進撃出るんで、となるともう早めに新速進撃行ってくれればその後がオーバーキルになるんで、まあ、そっちの方がいいかな。でオーバーキルが残りもう2個とかあったらもう当たり確定なんで、次とかで結合崩壊マックスになれば、あーならないか、ならないのか、あーむしろオーバーキルまでいかなかったですね。すごい溜めてここでマックスになったんで、いやでも行きたいけどね、これ行きたいけどね、行けると信じたいけどね、頼む。よし、やっぱりゴッドイーター、よかった。でも 75% がねラッシュなんで、信じてるぞ、入るって信じてる。神よくらえ、いやよかった。ここで7に変わったりする時もあるんですけど、あここでそう変わったりすることもあるけど、今回はまあ普通にラウンド後のチャレンジということで、いや大丈夫と思うけどね、入ると思うよ私は。いやよかった。さあここで、まあこのね色が赤まで行ってくれればほぼ、まあほぼってか、あここでね、あやばいねこれ緑だね、今んとこ2人目でね、あ赤まで行ったね、でも昨夜でありがてえ。さあキャラはねデフォパターンでしたが、一応赤まで行ってくれたんで8割ちょい。そんなことある？マジか。もう頭真っ白。いやあるよそりゃ。25% 引く日もあるよ。あるんだけど、赤いったらさ、てか緑でも結構入るんよ全然。入るときは。いやもうこっちは入る気で打ってましたから。でこれちょっとやめですね。こっちはね当たったと同時にもうラッシュぐらいの気分なんですよ、ゴッドイーター打ってる時は。いやダメだわ、いや今日やばいな、どうしよう。はい、前半がまあ終了しました。一応当たり1回いけたんですけど、まあ、ラッシュ入らず。いやちょっと後半本当にどうしようかなって、台も定まらぬままこのまま結構ふわふわしとりますけど、後半は絶対にいっぱい球を出したいと思います。はい、前半戦終了ということで、なんとか前半で初当たり1回取ることできたんですけど、まあ、残念ながら通常単発のみということで、もちろん定まの方も全然マイナスなんで、まあ、後半出すしかないっていうところで、まあ、相手の結果もちょっとまあ聞いてみないとわからないんですけど、その結果次第ではやっぱまあ勝負に出なきゃいけないのかなとも思うので、あとはラギオと相談して後半の方を挑みたいと思います。お疲れ様でした。はい、前半戦終了です。うちはね単発1回しかまだ引けてなくてマイナスなんですけど、あのキュインちゃん得意のゴッドイーター行ったんでプラスになってますように。中間発表楽しみにしたいと思います。ちょっといやーいやー弾全部消滅しちゃったしな。一応2台目打ってみてますけど、今まだね1万2500円使いが、でなんか2回ラッシュ入れた割には弾もないし、なんならずっと追加投手選手、まあ、199は引けるということで、ちょっと違う台にね移動しようかなっていうのも考えつつ、一旦前半はこれにて終了したいと思います。後半はめっちゃ出しますお疲れ様です。
キンコンカンコン。前半戦終了。お疲れ様でーす。お腹減ったなー。お腹減った。お昼休みかなー。はい、ということで前半が終わったんですけども、ふわっとね、はいはい、どんな感じかをふわっとね、うん、したいと思います。うん、はい、じゃあ我々から。OK。はい、ラギちゃん。ラギちゃんからね。今、ライトミドルですね。ヤマトオンリーは打ってまして、うん、まあまあ軽く2回ぐらいラッシュ入れてます。すごい。こんぐらいとこんぐらい、こんぐらいとこんぐらいで、絶賛まだ出玉がないです。玉出しては使って、出しては使って、まあちょい前負けてるかなぐらい。あ、そっか。でもね、遊べてる感じなんですね。ただ今のところ。あー、まだいいかな。まだ言わない。まだ言わない。ね、ね、あれね。あれね。あれ。あれについてはまだ言わない。あれね。はい。どうですか、高田さん。高田はですね、朝一牛音虎行きまして、はい、まあちょっとっていうところでエヴァに移動しました。そしたらまあなんとか初当たり取れました。あ、よかった。そう、取ったんですが、通常。通常。単発。うん、ということで投資が言わなくていい、そこまで言わなくていい、そんなふわっと、あ、出玉がないです、出玉がないです、ジャブジャブ使ってます。最後までね、こうどんな感じか分からないぐらい、そうだよね、はい、ってことは、まあ、通常1回、通常1回、まあまあまあ2人揃ってまだ玉はねちょっとないかなぐらい、ないですね。どうですかそちら2人。はい、じゃあうちから、じゃあお願いします。うちもね朝からエヴァ打ってます。うん、当たりました、当たりました、当たりゲット、やった、通常、以上、以上、わかります、デジャブなんか似たテーマがデジャブかな、で、投資中か、投資中ね、まだね、そりゃそうだよね。私も、前半ギリギリ滑り込みで当たって、当たったんすか、さすが、そうなんだよね、ゴッドイーター打ってまして、あ、ゴッドイーターやつ、そう、負けないやつ移動して割とすぐ当たって、うんうん、でゴッドイーターで当たればラッシュだから、うん、ほぼね、うん、ほぼほぼあれ、まあなんか、お、なんか単発なんか珍しく単発引いちゃってたまないです。まあみんなが球持ってない状態で、そうなんだよね、しかもみんな1回ずつ、うん、私ライトで2回、うんうん、あれだね、初当たりポイント的には今111、みんな一緒か、そう、一緒、そうか、そうか、そうだね、ただまあ、まあ、斉藤レンチョン、うん、暫定1位、間違いない、暫定1位、間違いない、どの試合なんだよ、単発だから、そうね、サダマンも多分今暫定1位じゃない、私が有利かな、まあまあまあそうですね、まあでもちょっとね後半はどうなるのか、このままじゃね、さすがに終われないよね、お互いね、結構出る、結構ね、さっきボンって出るの打ってるからね、うんうん、そうだね、あ、まあね、どうなるか分からん、まだ分かんない、でも私は後半移動しますよ、そうなの、攻めようかな、いいの、そのままで終わって、リゼロかな、いや、そう、ちょっと攻めに行こうか、攻めに行くんだ、なるほど、ね、何行くんだろう、え、現状維持、私逆に何打てばいいですか、ずっと迷子なんですよね、キリンちゃんそう、ちょっと今迷子になってて何がいいと思います、負けるやつ、なんかおすすめあります、でもみんなのおすすめだよ、やっぱ3000出るないのがいいんじゃないですか、まあね、そうだね、そうなのよね、まあ、じゃあゴッドイーターかな、変わらず、なんだかんだ大丈夫なんだよな、まあまあ、おのおのそれぞれね考えてと思いますけども、はい、後半は前半のね5倍ぐらいは見せれると思いますので、そうですね、早速後半戦いきたいと思います、はい、頑張るぞ、頑張ります、頑張ります。